そうこう3分トーキング、前回は僕が昔ケーブルテレビの音楽番組の MC やってる時に、僕の中の本当もカリスマ大好きすぎるヒロトとマーシーにインタビューできるかも、直接会ってという話があったんですけど、なぜか本当わからないんですが、その番組のプロデューサーがインタビューする形になってしまったんですけど、でも僕そこで思ったのが、好きすぎる人には会いたいんやけど、もうあえて会わないぐらいの方がいいのかななんてちょっと思ったりして、会ってしまうと終わりというか、好きすぎるとなんか自分の中でそういう偶像化してしまう部分もありますしね、実際会って違ったりしたら、いやいやし会わへん方が良かったってなるのか、あと僕19の時に東京で一人暮らしてたんですけど、たまたま渋谷のスペイン坂の登り始めるあたりかな、その辺にですね、マーシーがなんか仲間の人 2,3 人と立ってたんですよ。でもう一発で分かったんですけど、あ、マーシーやと思って、もう固まってしまって、握手求めに行くとか写真撮ってくださいとかサインしてくださいなんてまるでできずに、もうなんか石みたいになってしまって、じっと見てて、そのままマーシーはどうか去っていったんですけど、もうそれぐらいになってしまうので、好きすぎる人には会わへん方が、でもそれを目標にこう頑張っていく、いつか会えるように番組をするという目標もね、必要かと思うんですけど、いやでも僕20代になってから、僕のやっぱ生き様というか、めちゃくちゃ影響を受けて、もう音楽大好きでも好きすぎる5人目のカリスマがいるんですけども、それがケンさんですけど、ハイスタンダードソロのケン横山さんですけど、ケンさんにはガチキンという番組のラジオのゲストに来ていただいたことがあって、そん時マジでもうめちゃくちゃ嬉しかったんですよ。僕常日頃いろんな方と会わせてもらいましたけど、ゲストたとえ好きでもゲストの方に仕事やからプライベート個人的にサインとかもらうのはちょっと違うなって自分の中では思ってるところがあるんですけど、もうケンさんの時にはもう我慢ならずに、非常に申し訳ないんですが素人みたいなことを言いますけれども、うわ時間になって、また僕が持ってるケンさんのこの T シャツにサインしてもらえないですかねとお願いしたら、もう心よくもうサンクスオールウェイズなんて書いてくれて、そうこうって書いてくれてね、もうめちゃくちゃ嬉しくて、今も家に家宝として飾ってあるぐらいなんで、好きな人には会った方がいいのか、もうケンさんにもツイッターのフォローなんかもしてもらってね、そういうつながれたという嬉しさもあったし、俺もここまで来れたんかっていうのもあったから、やっぱヒロトとマーシーにも会うことを目標にしていった方がいいのかな、どうなのかな、ちょっと時間が過ぎましたけども、明日はまたその5人のカリスマと言いましたけども、あと2人のカリスマについて、僕の人間形成の上でも外せない人たちのことをお話ししようと思います。そうこうトーキング、明日も YouTube で見てください、お願いします。そうこうでした、さよなら、バイバーイ。